はい、今回は Apple Watch Ultra のサイズ感と着用イメージについて話をしたいと思います。Apple Watch Ultra を購入するにあたって最後まで悩んだのがサイズ感。私自身悩みに悩んだ挙句、結局購入したんですけど、今となってはこのサイズは当たり前。従来の Apple Watch 以上に身につけているのも事実だし、ウルトラって Apple Watch から乗り換えるパターンが多いので、どうしてもでかいっていうイメージが先行しがちなんですよね。Apple Watch よりは間違いなく大きいんだけど、ファッション時計やスポーツウォッチとしては当たり前にあるサイズ。腕の細いや太いで似合わないと決めつけてしまうのはもったいない。そもそも腕時計はファッションアクセサリー。服装とのコーディネートによる影響も大きいし、Apple Watch はバンド次第や文字盤次第で雰囲気も大幅に変わりますからね。私はすでに2年以上ウルトラを肌身離さず身につけ続けていますし、私のパートナーも今ではウルトラを身につけるのが当たり前。気に入りすぎてブラックモデルまで購入しちゃってるし、チタニウムミラネーズループもとても良かったよってことで、今回はいろんなウルトラの姿をご覧いただければ幸いです。はい、それではまず Apple Watch Ultra のサイズ感の話に行く前に Apple Watch の着用位置について話をしたいと思います。Apple Watch Ultra を含むスマートウォッチはファッションアイテムとしての腕時計ってだけでなく、スポーツウォッチや活動量計としての側面もあるので、いわゆる腕時計とは着用方法が異なるんですよね。適当に身につけてウルトラをでかいと感じている人も多いはず。かくいう私も最初はちょっと使いづらいなーって思っていたのです。従来の腕時計って手首の骨である尺骨形状突起よりも手の甲側につけるのが一般的。ベルトが手首の骨にかかる程度の位置で、手首と腕時計の間に小指1本分程度の隙間を空けて、少し緩い状態で着用することを推奨している。少なくとも私はそう言われて育ちました。特に高級時計ではケースサイズが大きくなるのもあり、バンドが緩くないと手首の動きも制限されるし、ちょっと手の甲に乗っかるくらいの方が文字盤も見せやすく、見た目のバランスも良くなるのです。一方、Apple Watch を含むスマートウォッチって手首の骨、尺骨形状突起より腕側での固定を推奨しています。センサーを正しく使うために Apple Watch 裏面を皮膚に密着させる必要があるということ。手の甲側で固定してしまうと手首の骨が邪魔となって肌に密着しづらくなる。きつくもなく緩くもない。適度に密着させることで各センサーも正しく機能するのです。他のメーカーのスポーツウォッチでも手首から1本以上上を推奨しているものが多く、エクササイズ中はもっと上、手首の骨から2本分ぐらい上にした方が良いとも言われている。よって手首の骨が見えるくらいの位置まで上にして着用しても変ではないし、むしろ手首の骨が余裕で見えるくらいの位置の方が正解なのです。ただ、実際のところ Apple Watch Ultra ではどうなのかというと、時と場合、はたまた人によって着用位置が異なるというのが現実だと感じています。では私はというと、やはり使う目的によって着用位置を変えているのです。Apple Watch Ultra は高級時計のような見た目からいわゆる腕時計の位置で固定する人が多いと思っています。特にスーツやシャツといったフォーマルな服装ではバンド位置が高くなれば不自然にシャツも盛り上がり、袖からも見えなくなるし、下手したら手首もうっ血しちゃう。かといって手首側につけてしまえば運動するときに手の可動域が狭くなる。手首はロックされるし、動けば時計も手の甲に当たりボタンも誤作動しがち。バンドとの間に隙間もでき、密着感も弱くなるので重くも感じてしまうのです。ですので私の場合は運動するときは割と上の方、手首よりも前腕側に固定して、日常的に使うときは骨に被るくらいの手首ちょい上あたりに着用しています。バンドは手首から離れた方が手も洗いやすく PC 作業もしやすいですからね。そしてお出かけするとき、ファッションで使うときには骨よりも下、手の甲にクラウンが刺さるのも気にせず着用することが多いです。バンドが骨に干渉したところで中央が密着していればセンサーは正常に動作するし、この方が見せやすく私も見やすい。日常的に使う分にはこの位置で問題ないのです。運動するときって使うバンドも異なるので、この辺はバンド次第というのもある。ごついバンドを使えばさらに手首の動きは制限されるし、逆に薄くて細い伸縮性のあるバンドなら手首側に装着しても違和感は少ないし、位置の融通も効かせやすいですからね。いずれにせよ腕の形状は人それぞれ。大きいと感じる人はちょっと位置をずらしてみても良いし、好きなようにつけたら良いとも思う。男性と女性でも腕時計に対する考え方は異なるでしょうし、女性は骨の形状や肉のつき方も違う。もともと手首の骨より腕側で固定するのが一般的かと。
華奢な手首や足首を見せることで女性らしさを表現できるって話。そもそも服を着れば腕の見た目は変わるので、結局のところファッション次第というのも否めません。全体のバランスで似合う似合わないが決まるわけで、腕の太さの話だけでもないってのはご想像の通りです。腕時計の見た目はフレームサイズだけでなく、フレームカラー、バンドを着る服にも大きく左右されるということ。この辺がカスタマイズできるウルトラだからこそ賛否両論あるし、柔軟に対応できるとも思いたい。というわけでここからは Apple Watch Ultra の本体の色味、チタンとブラックの違いに始まり、男女のサイズ感の違い、各種バンドによる見た目の変化とか、最後には私の着用イメージまで恥ずかしげもなく披露しています。概要欄には目次も作ってありますので、ごちゃごちゃうるせえなってところはすっ飛ばして、お好きなところから見ていただけると幸いです。それでは行ってみましょい。はい、それではボディカラーの違いから、初代ウルトラとウルトラ2ではナチュラルカラーの一色展開でしたが、2024年9月に新たにブラックカラーが登場。で、見た目はどれぐらい変わったのか。従来のモデルはナチュラルってなってますが、シルバーカラーですね。通常のシルバーよりちょっとグレーがかっていながら、若干のゴールドっぽさもある銀色。チタン特有の落ち着いたトーンで高級感のある質感も兼ね揃えるといったところでしょうか。初代ウルトラ1もウルトラ2も外観は全く一緒です。余談なんですけれども、ウルトラを2年使って傷がほぼないってことに驚いているのが今。よく見れば角に細かい傷はあるのですけれども、ほんとよく見ればわかるレベル。私なんて結構ぶつけてきてこの状態です。航空宇宙産業レベルのチタンもさることながらサファイアクリスタルの耐久性もすごいですね。で、新たに登場したブラックカラーは光沢のある漆黒ではなく、ツヤ感控えめのマットブラック。どちらかというと黒に限りなく近いグレーですね。テカテカしていないチタン味のある黒であり、まさにチタニウムブラック。高級感あるのに武骨なアイアン的な雰囲気も持っていて、マットブラック好きな人にはたまらない色かなと。特に黒いツールが好きな私にはドンピシャ。両方比べてみるとだいぶイメージは違いますね。裏面のカラーも違い、黒は裏までもブラック。パッケージカラーも違うのですが、付属する充電ケーブルの色はホワイトケーブルと初代から変わってません。これは残念。2つのモデルを比較してみると、収縮カラーのブラックは色が締まってサイズが小さく見えるのに対し、明るさと反射率が高いシルバーは膨張カラー。ナチュラルの方が若干大きく見える気がしました。また、無彩色の黒は他の色とも合わせやすい。フレームに色味がないことでバンドも文字盤も選ばない。服装にも合わせやすく、良くも悪くも目立ちづらいってのもある気がしました。ウルトラに限って言えば黒のフレームになることでディスプレイとの境目が分かりづらくなるってのもある。今までの Apple Watch Ultra って縁が銀色一択だったのでベゼルも目立ちがちだったんですよね。黒の方がよりディスプレイとの一体感がある。特に黒い文字盤だとより馴染みます。まあこの辺は私が黒が好きであり、服もガジェットも額縁も黒が多いってのもあるし、ナチュラルに見慣れた私は目新しいブラックにひいき目になってるのも否めません。そんな私がブラックのデメリットを挙げるなら、今までウルトラ専用で買ってきたバンドが再利用できなくなること。まあ使えなくはないのだけど、せっかくのチタン金具が悪目立ちしちゃうのがもったいない。これだったら安いバンドのブラック金具で揃えた方が見た目が良い。あとはブラックにはどうしても男性的なイメージがあることなんじゃないかなと。ナチュラルは暖色系シルバーの柔らかな色味で男女どちらが身につけても違和感がない。黒という色にはどうしても男らしさや武骨なイメージがあるわけで、可愛いよりもかっこよいになりがち。とはいえ、これはあくまでカラーコーディネーター検定2級レベルの私の知識。色のイメージは人により違いますし、生まれた国や文化、育ってきた環境でも感じ方は変わってしまうもの。そして何より肝心なのは色の合わせ方ですからね。というわけで実際に見て各々で判断してもらった方が早い。この後の着用イメージを見てどうかなって一緒に考えていただければ幸いです。はい、それでは男性の着用イメージから。モデルの私は腕回り約 16.5 センチ、腕幅は約 5.6 センチ。すでに40過ぎの初老です。おそらく男性としてはやや細めの腕であり、肌の色味も一般的な日本人よりもやや褐色かと思います。ウルトラを代表する純正バンド、アルパインループをつけていますが、49mm フレームにごついバンドをしても違和感はないかなと。続いてブラックカラー。こちらもごつめのバンド、チタニウムミラネーゼループ。
フレームもバンドも黒一色なのでだいぶ締まって見えるかと。バンド次第で雰囲気が大きく変わるということで、続いて薄型バンドの代表格、トレイルループ。アルパインループやチタニウムミラネーゼよりもスリムで薄く伸縮性もあるので、よりフィットしている感じに見えます。ブラックカラーにトレイルループ、だいぶスッキリ見えるんじゃないでしょうか。つける位置で見た目が変わるのは先ほど申し上げた通り。手首より上側でつける場合は腕回りプラス 1.5 センチの約18センチ。手首が見えることでちょっとセクシーな雰囲気になる気がしないでもない。参考までに従来の Apple Watch 45mm サイズと比較するとこんな感じ。49mm と 45mm ではだいぶサイズが異なるし、今となっては小さすぎる気がする Apple Watch。まあこれはこれで小さくて良いんですけれども、腕の位置で巻くと女性っぽさは否めないですね。ウルトラな見た目に慣れてしまったせいでしょうか。私はもう戻れないっていうのが正直なところです。はい、続いて私の右腕の着用イメージになります。私は右と左で腕の太さが全然違いまして、右腕は腕回り約18センチ、腕幅が約6センチ、ウルトラの縦幅が約5センチなので、これぐらい手首が太いと見た目にだいぶ安定感がある。ワイルドなアルパインループを巻いても負けない私の右腕。腕幅6センチあればウルトラの文字盤も余裕で収まる感じです。こちらはブラックのフレーム。太い腕だとより武骨な感じ、男らしさが増すのではないでしょうか。続いて腕側に巻くイメージ。私の右腕は手首から上が急激に太くなって腕周りも約 1,2 センチくらい違います。上になるほど丸みも帯びてしまうので、なんか斜めになって浮いてしまうのですよね。これ安定感も悪いし、見た目的にもいまいちだと思ってるんで、私は右腕では前腕側につけることはしないですね。そもそも私は腕時計って利き腕の反対側、左腕に身につけるという習わしで育ったので、今更変えられないってのもあります。Apple Watch も右手操作が多いし、文字を書くときも腕時計はない方が良いですからね。Suica 等の非接触決済はちょっと変な体勢になるけど、心を無にしてねじ込んでます。ちなみに Apple Watch Ultra も Apple Watch 同様に腕時計上下を逆さまにして身につけることが可能です。ただ、ひっくり返してどうなのかって言われると私はないですね。今までの Apple Watch とは違い、クラウン部分の出っ張りが大きいため、反転した時の違和感も大きい気がしました。やはり腕時計って右側にリューズがあるイメージがありますからね。まあ一般的にはやらないはずだからこそ個性的にもなるわけで、人とは違うことに魅力を感じるなら、それはそれでありなんじゃないでしょうか。はい、続いて女性の着用イメージになります。腕回り約 15.5 センチ、腕幅は約5センチのアラフォー女性。左右で腕幅サイズはほぼ同じ。手首側も腕側の寸法も変わらないまっすぐタイプの腕。左右で付け替えてもあんまり見た目は変わりません。両方の腕にウルトラ付けてもあんまり変化だし。男性と違い、女性は手首より上側につけるのが標準スタイル。カジュアルでもフォーマルでも手首が見える位置ってのが多いはず。少なくとも私のパートナーは手首には着用しないと申し上げております。トレイルループでは収まりが良いですが、ちょっとごついバンドだとオーバーサイズ感が強くなりますね。アルパインループはちょっと浮いている気がします。ブラックモデルだとこんな感じ。男性の私より腕が細く肌も白いので真っ黒だとちょっと異物感が際立つかな。まあこの辺はバンドと文字盤次第といったところもあるでしょう。文字盤を反転してみるとこんな感じ。はい、ビビッときたならぜひ挑戦してみてください。女性でもオーバーサイズで大丈夫と言いたいところですが、スマートウォッチは四六時中身につけるから腕が細い女性はやはり厳しいですね。安定して固定するためにはウルトラの縦幅である5センチ以上はないと厳しく、これがウルトラを身につけられる限界値な気がしています。ファッション云々の話ではなく物理的な限界値かなと。特に女性は腕が細いだけでなく腕が薄い傾向にもあるので、腕の厚みに対するバランスで不自然になる人も多いのではないかなと。腕に対しての腕時計の比率、横から見た時のシルエットとしての違和感、重厚感あるウルトラが重そうに見えてしまったらそれはそれで残念ですからね。Apple Watch シリーズの 45mm と比較してしまうと Apple Watch Ultra の 49mm はやっぱりごつく感じます。丸みを帯びた従来の Apple Watch の方が女性らしさがあるのも否めませんし、まあやっぱり全くの別物なんですよね。繰り返しますが、このモデルの女性は腕回り約 15.5 センチ、腕幅は約5センチ、身長は154センチです。彼女曰く、ウルトラを違和感なく身につけ続けているとのことですので、女性が身につける場合の一つの目安として参考になれば幸いです。はい、続いて付属するバンドとの相性について。
Apple Watch Ultra には購入時に4つのウルトラ専用バンドから選べるのですが、それぞれの見た目、着用感は全く異なります。まずはアルパインループ。ウルトラっぽさが一番あるデザインで、私が最初に購入したのもアルパインループです。アルパインループは強度のあるポリエステルと伸縮性素材のスパンデックスからなるバンド。ただこのバンド自体に伸縮性はほとんどなく、どちらかというと固めでゴワゴワっとした張り感があるバンドとなります。付け方はちょっと特殊な引っ掛け固定で、なみなみっとした部分を穴に通すのも引っかかるし、緩めるときは勢い余って金具がボディに当たりがち。ただこれは使っているうちに慣れるし、生地もちょっと柔らかくなるので、脱着の複雑さはそれほど問題ではないかなと。アルパインループの問題点はやはりこのバンドのごつさ。俺山登っちゃうぜって感じの見た目なので、どう頑張ってもアウトドア感は出ちゃうし、少なくともフォーマルには向きません。バンド自体も太いので、腕が細いとちょっと似合わないんじゃないかなと。バンドも長いと重なる部分が多くなっちゃって、せっかくのなみなみしたデザインも見えなくなっちゃってやぼったくなる。サイズで悩むなら短いサイズにした方が良いかなと。ごつい見た目とは裏腹に、実はバンド自体は軽く、SM サイズで約 12g、ML サイズで約 13g ほど。金具もチタンで軽く馴染むほどにフィットするので意外と重さは感じません。シリコン素材のスポーツバンドが約 2,30g だと考えると、だいぶ軽いし、付け心地も思ったほど悪くないかなという印象です。最初はグリーンとホワイトとオレンジの3色展開でしたが、明るいバンドはダメージするほどに汚くなるし、やっぱり人気もなかったのでしょう。今販売されているのはタン、ネイビー、グリーン、インディゴの4色。発売開始当初から残っているのはグリーンカラーだけ、私もグリーンを選びましたからね。ブラックモデルにグリーンカラーのアルパインループをつけた場合はこんな感じ。従来のナチュラルバンドで継ぎはぎ感が出てしまっているのはご了承ください。黒いフレームなので緑でも違和感ないですね。黒は白でもオレンジでもいけるけど、カラーバンドになるほど素材のミスマッチ感は強くなる気がしました。はい、続いてトレイルループ。Apple Watch Ultra の純正バンドで、一番使い勝手の良いのがこのトレイルループだと思っています。マジックテープで脱着する仕組みなので、着用する手間がないし、ナイロン素材の生地は薄くて伸縮性もあるので、フィット感も最高。SM サイズで約 10g、ML サイズで約 12g と、Apple Watch 純正バンドの中でも最軽量クラスであり、吸水性も低いので、汗をかくような時に使っても不快感が少ないのです。また、カジュアルっぽい見た目なのですが、質感が良くデザインもシンプルなので、意外とドレッシーな服装とも合わせやすいです。軍用バンドでメジャーなナトーベルトと同じように使えると考えると分かりやすい。あれもナイロン素材ですからね。ブラックモデルに黒いトレイルループ。これもまあ間違いないですね。金具の継ぎはぎ感がなければもっとかっこよいし、使いやすいことも間違いないから追加でブラックモデルを購入しようか悩み中。まあ私が一番使っているのもトレイルループであり、どれか一つを選べというならやっぱりトレイルループを選びます。日常使いからアウトドア、スポーツまでこれつけっぱなしで何でもいけちゃうってわけです。運動する時の腕の収まりも良いですし、バンドが薄いので日常使いしてストレスがありません。パソコン操作するときにバンドが邪魔にならず、腕の内側に金具がないってのも最高です。ただ、このバンドの難点は、劣化が他のバンドよりも激しいです。マジックテープは強力だから毛羽立ってくるし、薄いゆえによれてくる。結局サードパーティー製で似たようなバンドを使いがち。私は安いバンドでいろんな色を試した結果、シンプルなトレイルループは明るい色でも合わせやすいと感じています。イエローとかブルーのカラーは純正バンドでは販売終了しちゃったけど、イエローもブルーも結構ヘビロテしてましたからね。まあでもやっぱり明るい色は汚れやすいんで気をつけてください。はい、続いてオーシャンバンド。オーシャンバンドはスポーツバンドと同じエラストマー素材なので、見た目的にはスポーツバンドに近く、ごついスポーツバンドといった感じ。スポーツバンドより太くて分厚くて、水の中で使うことが前提なので伸縮性も高くなっています。重量は圧倒的に重い約 35g。残念ながら私はオーシャンバンドは純正品を持ってないので、サードパーティー製品の見た目でご了承ください。私はブラック、イエロー、ホワイトと持ってますが、ブラックならカラーボディを邪魔せず悪くないし、ブラックにブラックも統一感あってむしろ良いんじゃないかな。カラーバンドでも変ではないんですけれども、やっぱり質感が際立つので、私なら使いません。オーシャンバンドの難点は装着方法。アジャスタブルループによる付け外しには難儀するし、バンドの適切な長さも分かりづらいし、しっかり固定するほどに跡もつく。オーシャンバンドは長さを選べずワンサイズなので、腕の細い人ほどバンドも長くなり、さらにごつくなってしまうのも難点でしょう。
キーボードを打つときも邪魔なくらい分厚いし、金属も下側に2箇所にあるので、これも当たりがち。日常使いだと一番使い勝手が悪いんじゃないかなと個人的には思っています。あと、オーシャンバンドだけ取り付け部分が金具じゃないってのも微妙なんですよね。せっかくのウルトラモデルで 14,800 円もするのにボディとの一体感がない。これによりブラックもナチュラルも関係なく使えるんだけど、逆を言えばどちらでも継ぎはぎな感じになってしまうなと。シリコンがボディに食い込む見た目、金具がここにない分使ってるチタニウムの量も少ないんじゃないのって思っちゃう。そして私はこのダイバーズウォッチ的な見た目がちょっと苦手なんで、今ではプールとか海に行く時だけ使ってます。やっぱり日々の脱着が面倒ってのはだいぶストレスなんですよね。はい、続いてブラックモデルと一緒に新たに登場したチタニウムミラネーゼループ。定番のミラネーゼループをごつくしたウルトラ専用モデルですね。チタニウムミラネーゼループは S、M、L の3サイズ展開であり、スライドロックで長さを調節できるようになっています。調整も簡単だし、ミリ単位で微調整も可能。金属バンドなのにしっかり腕幅ピタピタに合わせられるってのも素晴らしい。しかも調整してしまえばワンタッチで脱着できる仕組み。差し込んで固定し、両手でつまむことで外れるという。着脱しやすく、かつしっかりと固定できるように改良されているのです。見た目も通常のミラネーゼループと比べて金属の編み込みがごつくなっており、バンドの厚みも分厚くなっています。厚みも倍くらいになっており、向こう側が透けづらいのも良いですね。チタン特有のシャリ感もあり、艶やかすぎないマット寄りの質感。金属素材なので重厚感がありますが、オールチタンなので見た目ほど重くはありません。M サイズの重量は約 34g。薄いミラネーゼループより軽くてびっくりする。金属バンドなので着用感は他のバンドに比べて劣るけど、バンドの一体感はこれ以上なくって、服装を選ばないのもこれでしょう。合わせ使い回しという点において最強なバンドがこのチタニウムミラネーゼループ。ボディもバンドも同じチタン素材。しかもアップルが作ってますからね。一番一体感のある見た目になるのも間違いないでしょう。ブラックバンドをナチュラルボディにも装着してみましたが、こればっかりは色味を合わせた方が良いかなと。ちなみに今回私はブラックモデルと一緒にチタニウムミラネーゼループをセット買いしたのですが、どちらかというとこのバンドが欲しかったんですよね。これのためにブラックモデルを購入したと言っても過言ではありません。ウルトラのごつさに最適化された金属ベルトは欲しかったし、しかもこれステンレスではなくチタン素材ですからね。チタンは軽くて強度が高いってだけでなく劣化しづらいって利点もあるんです。これが従来のミラネーゼループとの大きな違い。チタンは非常に耐食性が高いので、塩水に触れても酸化反応や電解反応を起こしづらい。金属イオンも溶け出しづらいので、汗をかいても腕が鉄臭くもならないし、生態適合性も高く、アレルギーリスクも非常に低いのです。医療用として体の中に埋め込まれることも多いわけで、いつでもどこでもひたすら身につけ続けても安心なのです。実は私、結構なアレルギー持ちで、下手な金属を身につけると肌荒れちゃうんですよね。そんな私にとって汗かいても大丈夫ってのはプライスレス。単品購入価格は38,800円と高額に感じますが、ステンレス素材のリンクブレスレットなんて52,800円だし、他のバンドなんてポリエステルやナイロン、エラストマーで14,800円ですからね。プラス16,000円で航空宇宙グレードのチタンバンドが手に入るならむしろ安い。チタンって非常に高額なので一番コスパも高いんじゃないか。そう自分に言い聞かせてるのでした。はい、続いてその他 Apple Watch バンドとの相性について。ウルトラのケースサイズ 49mm は従来の 44mm、45mm、新しい 46mm とも互換性があるわけで、Apple Watch シリーズのバンドがウルトラでも使えるのですよね。今まで買ってきた過去のバンドも家にはたくさんあるので、いろいろと試した記録を残しておきたいと思います。私はサードパーティー製品も愛用しているので、純正品とは微妙に異なる部分もあるかと思います。あくまで見た目の参考としてその辺はご容赦いただけると幸いです。まずは定番のスポーツバンド。スポーツバンドの素材はフロロエラストマー素材なので、見た目も質感もオーシャンバンドに似ています。細めのオーシャンバンドといった感じで、ウルトラとの相性も悪くはないです。ただ、明るいバンドになればなるほどゴムっぽい素材感が強くなり、明るいほどにバンドの細さも際立つので、ウルトラの金属感とはミスマッチ。個人的には違和感、ちょっと安っぽく感じてしまいました。こちらはボツボツと穴があるナイキのスポーツバンド。ナイキバンドをウルトラで使ってる人も多いでしょう。ちょっとポップなデザインが多いからおもちゃっぽくなるのは仕方ないかなと。スポーツファッションだから許されているのかなっていうのはあくまで個人的な意見です。
ちなみにこの手のエラストマーバンドは総じてシリコンバンドと言われますが、Apple 純正のスポーツバンドはシリコンではなくフルオロエラストマー。左側が純正品であり、シリコンに比べちょっと硬い素材で耐熱性、耐油性、耐薬品性が強く劣化もしづらいです。サードパーティー製の安物バンドだと経年劣化でベタベタにもなりやすく見た目も悪くなりがち。劣化するとサラツヤ感もなくなりどんどんみすぼらしくなっていくので、ウルトラの高級な質感とは合わなくなっていきます。もちろん純正バンドも劣化すれば見た目は悪くなるので、いずれにせよなるべく新しいものを使った方が良いですね。はい、続いてこちらも定番のスポーツループ。マジックテープバリバリで楽で好きなバンドなんですけれども、トレイルループと同じナイロン、ポリエステル、スパンデックス素材。見た目も素材も似ているので、まさにトレイルループのように使えます。ただ、トレイルループに比べ肉厚で若干カジュアル感が強くなるので、使う色味は選ぶかなと。バンドの太さも1ミリほど細いし、金具もプラスチックでカジュアル感が強くなる。生地感も微妙に違ってガサガサしているので、やはり明るい色味にすると微妙ですね。落ち着いた色、カーキのバンドならそこそこ。やっぱり間違いないのがブラック。スポーツループも黒ベースなら間違いないんじゃないかなと。黒なら質感が分かりづらくなり、汚れや毛羽立ちも分かりづらくなりますからね。まあ私が使ってるのはほぼサードパーティー製なんですけど、これ気に入って結構使ってました。この金具がついているバンドはシュピゲンのバンド。純正品でもトレイルループの半額以下の6800円であり、トレイルループの劣化版といったら言葉が悪いですけど、トレイルループの代替品として気軽に身につけられるのはこっちかなと。正直トレイルループの方が付け心地はいいんですけれども、マジックテープバリバリの楽さは一緒。多少の見た目を妥協できるなら全然ありだと思います。はい、続いて金属バンドのミラネーゼループ。チタニウムミラネーゼよりも薄くマグネット着脱となっています。3800円のウルトラチタニウムミラネーゼに比べると薄くなりますが、同じ金属製という質感で違和感はないですね。純正品は 14,800 円とウルトラバンド並みに高額なので私のはサードパーティー製。ウルトラのブラックモデルが出るまではシルバーの本体に薄いミラネーゼブラックを合わせてましたし、フォーマルでも使うことが多かったです。まあただ今となってはチタニウムミラネーゼがあるんで、あえてこれを購入することはないかなとも思いました。続いてごつい金属バンドのリンクブレスレット。52,800 円と超高額なんですけれども、これはチタニウムモデルにぴったりでした。私のはサードパーティー製の安物なんですけれども、ちゃんとバタフライバックルで閉じた時にバックルの内側に収まる仕組み。見た目の一体感も素晴らしくよくできている。ただこれごつすぎて意外と合わせづらかったし、太い金具が蛇腹状につながっているので腕もロックされがち。付け心地もあんまり良くはありません。何より残念なのがステンレス素材ってこと。52,800 円も出してステンレスバンドを買うなら 38,000 円でチタニウムミラネーゼループを買った方が良いんじゃないかなと。ボディと同じチタン素材なら間違いなく質感は合いますからね。はい、続いてレザー系のバンドですね。アップルって環境への配慮によりレザーバンドの生産は終了しちゃってるんですけれども、腕時計にレザーバンドって鉄板で高級感もありますからね。金属バンド並みにレザーも合わせやすい気がしました。カジュアルでもフォーマルでも使えますし、意外と色味を入れてもレザーの質感と相まって悪くはないです。これは旧レザーリンク風のバンド。レザーなのにマグネットで着脱できて便利だったやつ。黒はまあ間違いないですね。これは旧エルメスバンドっぽいやつなんですけれどもどうでしょう。ナチュラルのボディカラーは黄色がかったシルバーであり、アクションボタンもオレンジ。赤系のバンドと相まって悪くはないかなと。ネイビーにホワイトとかも合わないはずもないですよね。まあシルバーもブラックもボディカラーでは定番。よっぽどレザーで変な色を選ばなければ合わないってこともないでしょう。ただレザータイプのバンドでもさすがに細身のバンドは合わないですね。文字盤に対してのバランスが悪く不自然。できればレザーは太くて厚みもあった方がバランスが良い気がしました。はい、続いて変素バンドのブレイテッドソロループ。シリコーンとポリエステルの糸を編み込んで作られているので、適度の張り感とツヤ感があり、ウルトラのバンドと合わせても違和感がないです。黒いバンドだけでなく、カーキとか意外とカラフルなバンドとかも相性が良い。ポップなカラーで使うのも可愛くて良いですね。編み編みに手間がかかっている感じもあり、見た目からして高そうだし、実際に値段は安くもない 14,800 円。もちろん私はサードパーティー製の安物です。このブレイテッドソロループは見た目は悪くないんですけれども、装着感においてウルトラには向いてないんじゃないかなとも思っています。
ゴムで脱着できるって確かに楽なんですけれども、しっかりと固定したい時にゴムなんで固定の強度に限界があります。重量のある Apple Watch Ultra、私はしっかり固定したいんですよね。純正バンドは伸びづらいとはいえ、ゴム系バンドは使っているうちに少なからず伸びてくると思ってるし、伸び縮みすることで適切な長さもわからなくなってしまうのが私。そもそも私は TPO に合わせてバンドの位置も変えたいのだから、長さ調節ができないっていうのはやっぱり困るんですよね。この辺は着脱が楽なこととのトレードオフ。少なくとも運動するときには不向きなんじゃないかなと思っています。はい、ここまでいろんなバンドを使ってきましたが、ウルトラには似合わないバンドがあるということ。従来の Apple Watch よりデザインの強いウルトラはバンドを選ぶ傾向にあるわけで、じゃあどんなバンドを選んだらよいのかという話。ファッションにおいて重要な要素はサイズとカラーと素材、あとは揺るぎない自信。ということでサイズと色味だけでなくバンドの素材も非常に重要なのです。で、ウルトラの金属ボディと相性が良いのが同じ質感の金属バンドと歴史ある合わせのレザーバンドです。レザーと金属なら間違いないというのはご想像の通りですね。逆に見た目において物を選ぶのがカジュアル素材のバンド。シリコンやナイロン系のバンド。金属に対して布やゴムっぽい見た目、異なる素材でバンドが浮いてしまいがち。ただ、こういった質感のミスマッチは色味次第である程度カバーできるとも思っています。サイドを抑え、落ち着いたダーク系の色を選ぶことで質感の不一致が分かりづらくなる。シリコンやナイロンのバンドを使うなら、無彩色で暗い色。悩むならとりあえず黒を選んでおけば間違いない。逆に明るく彩度の高いカラーは質感の違いも顕著になりがち。バンド自体の主張も強くなるし、安っぽいバンドならその安っぽさも悪目立ちしてしまう気がしました。あと、見た目という点ではバンドのダメージ、使用感も非常に重要だと感じています。Apple Watch は普通の時計とは違い、四六時中身につけているからバンドは劣化しやすく見た目も悪くなりやすいです。純正バンドって高額なのでどうしても使い続けてしまうのですけど、腕時計のバンドって消耗品。質の良いバンドとはいえ、使っていれば見た目は悪くなるので勇気を持って交換してほしいのです。つけっぱなしは衛生的にも良くないし、同じバンドを使い続ければ臭くもなりますからね。定期的に洗濯も必要だし、洗えばさらに劣化するし、洗ってもそのうち匂いが落ちなくなるってのは私が臭いってだけではないとも思いたい。かといって純正バンドを買いまくるようなお金は臭い私にはないので、サードパーティー製品をバシバシ使ってるわけです。ボロボロのブランド品よりノーブランドの新品。新品はやっぱりいい匂いがするからね。相手の手元ってよく見えますし、手元の見た目が汚いっていうのはちょっと抵抗があるし、匂っちゃったらそれはもう最悪。今では様々なブランドで Apple Watch のバンドも販売されているので、純正品じゃないからダメっていう雰囲気でもない。いろいろ試したいって人にもサードパーティー製品は良い選択かと。安いバンドなら気にせず使えるし、運動するならバンドも分けた方が良いですから。ちなみにナイロンやシリコンに比べて劣化しづらいイメージのあるレザーと金属バンドですが、レザーは水に弱いし定期的にメンテナンスも必要。ステンレスだって水には弱いし鉄臭くもなってきますからね。そしてどちらも使い続ければボロボロになる。肌に直接身につけるバンドはどう頑張っても寿命が短いんです。耐久性においてはチタニウムバンドが最強なんじゃないかなって思ってるけど、これも長く使ってみないとわからないですからね。また3年後ぐらいに判断したいと思います。はい、続いて Apple Watch Ultra に合う文字盤について。時計のイメージを大きく左右するのが文字盤デザイン。Apple Watch 同様にウルトラでも文字盤が選べるのですが、ウルトラで使う文字盤も Apple Watch よりも限られると感じています。Apple Watch Ultra は従来の Apple Watch に比べてケースサイズが大きいので、Apple Watch の文字盤だと全体的に伸びた印象を受けるってのがある。小さいから可愛い文字盤。ウルトラではでかすぎってなるし、従来の文字盤はやっぱり Apple Watch シリーズに最適化されているのだなと感じています。少なくともウルトラ専用の文字盤はウルトラ用に設計されているので、文字盤の見た目バランスが非常に良いです。結局のところウルトラではウルトラ専用の文字盤を使うのが間違いない。この文字盤を含めてウルトラのデザインであり、だからこそ専用文字盤となっていると思ってるし、これにより Apple Watch と差別化できるのも良いところ。ウルトラ以外では Wayfinder とモジュラーウルトラは使えませんし、夜間モードを使えるのもこの2つの文字盤だけ。黒に赤がかっこよい。専用文字盤には2種類ありますが、
合わせやすさにおいては王道のクロノグラフ系デザインを踏襲したウェイファインダーが間違いない。高級時計でも様々なバンドとともにクロノグラフが選ばれているから、各種バンドや服装との相性もお墨付き。機能性を求めるならモジュラーウルトラなのですけど、デジタル表示の時計はスポーツやアウトドアなイメージが拭えません。どちらかというとカジュアル向けな服装に合わせるべきかなと。アプリをたくさん並べておけるのはモジュラーウルトラなのですけどね。もちろん文字盤選びの基準は千差万別。服装や TPO に合わせて好きな文字盤を使ったらいいし、これだけでテンションが上がるなら自分の好きな写真やイラストにしたって良いでしょう。こんな私でもキャラクター文字盤はよく使いますからね。ディズニーランドに行くときに全身ミッキーで参戦してみたり、今ではピーナッツの文字盤もあるので、スヌーピーファッションに文字盤を合わせても素敵でしょう。キャラクター時計ってどうしても安っぽくなりがちですからね。ウルトラならゴージャス可愛くなるのも素晴らしいし、これほどに高額なキャラクター時計も珍しい。文字盤次第で日常的にも使えるってのはやっぱり最高だとも思うのでした。はい、ここまで様々なウルトライメージを見てきましたが、最後に服装との相性、ファッションイメージをさっくりと。実際に服と合わせた時にどんな感じになるのかって話ですね。まずは男性のファッションイメージから。なんだかんだで着用することが多いのがシャツですよね。カジュアルでもフォーマルでもシャツは着るし、私が一番懸念していたのもシャツとの相性。ここまで来ればもうご想像の通りかと思いますが、結局のところバンド次第です。金属ベルトはウルトラのチタニウム素材と相まって高級感が出てますね。ホンガーバンドも難易度低くて良い。意外とカラーレザーでも合っています。ただ、ドレスシャツで着用するとなると、オーシャンバンドやアルパインループはないでしょう。どちらも基本的にアウトドア向け仕様なので避けた方が良いかなと。バンドがごつくなると G-SHOCK 感も出てしまう。カーキの色味もアウト。こういうのが好きな人もいるでしょうけど、私ならやりません。サイズ感に関してはフォーマルで大きい腕時計は全く問題ないと思っています。ごつい時計、皆さん昔からしてますし、今でもごつくてなんぼって人も多いでしょう。ゆったりめのカジュアルシャツならもう何でも OK。ボタン止めても袖をまくっても見せるスタイルというのは変わらず。フォーマルの着用で考えるとすれば、シャツの袖口とのバランス。シャツのカフスは手首にジャストサイズの方がシャツとしての見た目は良いと思っているので、腕時計を完全に乗っけて私は着用しています。腕時計を考慮してオーダーすることもあるでしょうが、片方だけガバガバなのは着ている自分が気持ち悪い。体に合ったシャツの方が見た目が良く着心地も良いということ。よってシャツから腕時計が見えまくりなのが正解だと思っており、私のシャツは手首ピタめなのでちょこっとも被すことすらできません。そもそもシャツって消耗品。腕時計をする以上、シャツの袖口がボロボロになるのも避けられませんし、Apple Watch Ultra は上部が角張っているので、通常の Apple Watch に比べて袖口へのダメージは大きいです。腕時計の見た目云々の前に袖口ボロボロだったらもっとみっともないんで気をつけてください。はい、続いてスーツ着用時のイメージになります。ジャケットを着るときはシャツというクッションを挟みがち。シャツで問題なければジャケットが合うのも必然でしょう。スーツを着ているときは腕時計はほぼ隠れるので、ちょっと腕を曲げたときに出てくる感じ。ウルトラさんがひょっこり出てきても別に不自然ではないですね。黒ベースのバンドならどんなスーツでも合わせられるでしょう。派手めのグレーのストライプに、こちらはハウンドトゥース。スマートカジュアル的なファッションにも使えるのも言うまでもなく、ジャケットの素材も軽くなればカジュアルバンドにも合わせやすくなるんじゃないかなと。これはブレイテッドソロループ。トレイルループはナートベルトみたいでいいですね。グリーンのアルバインループは、好みの問題ですね。仕事でもジャケットだけ羽織るパターンって多いですからね。本切羽仕様のジャケットなら袖口折ってカジュアル風にとか、私はやらないんですけど。冬場はジャケットの下にピタめのハイゲージニットとかも着ること多いですよね。袖まで細いならレザーや金属バンドで上品さも極まる。色味を入れたレザーバンド。この辺はニットのカラーとの兼ね合いで。黒ニットなら間違いは起きづらいんじゃないの？カジュアル用のローゲージニットならカジュアルバンドでも良いとは思うんだけれども、そもそも私はこういったゆったりめのニットの着こなし方がわからないのでした。はい、続いてカジュアルでの着用イメージになります。まずはカットソーから、腕丸出しの T シャツ、Apple Watch Ultra ももろ出しになるやつ。時計のデザインを生かすも殺すもあなたの腕次第です。時計デザイン 100% 依存するかと思いきや、腕時計よりも T シャツ自体が似合わない体型の人もいるでしょう。私も太っちゃってごめんなさい。
T シャツイコール暑い季節に着るものなので汗をかきがち。レザーや金属バンドよりナイロン系のバンドを好んで着用しています。着用感なら圧倒的にトレイルループです。時計の存在感を際立たせるならアルパインループ。スポーツバンドやオーシャンバンドは汗かいた時のくっつく感じが苦手なので私はあんまり使ってません。ツルツルシーツよりタオルのシーツが好きなんです。少し肌寒くなると着用するのがスウェットやパーカー。リブのあるパーカーとか腕時計ちょい出しとかだと手首苦しいし、かといって中に入れても苦しいので腕まくりがち。リブが伸びてない袖ならシャツ同様に袖から時計出すのが正解だと思っています。袖中に入れたら腕時計としても機能しなくなりますからね。リブ緩めのパーカーでもいつの間にか腕まくってるんですよね。私。腕まくって落ちてきて乗っかるくらいが自然で良いのかなと。正直リブしっかりめのスウェットではどう頑張っても苦しいのでちょっと無理している自分もいるのはここだけの話です。はい、続いてアウターの着用イメージになります。ウール素材を代表するアウター、チェスターコートやノーカラーコート。フォーマルっぽい雰囲気となるのでイメージはスーツと大差なし。ジャケットよりコートは袖口が広く腕時計はかぶさりがち。ジャケットと同じように使えると考えておけば全く問題ないかなと。カジュアルアウターの代表格、ミリタリージャケット。MA1 のブルゾンは袖がリブで時計をどうするか問題。この辺はサイズにもよるんでしょうけれども、最近のオーバーサイズな感じだと不自然になるけど腕まくりがちは変わらず。めくった時は寒くても痩せ我慢。心を無にしています。近年よく見るモコモコ系のブルゾン。とっても暖かくて軽いからこればかりになりがちなやつ。オーバーサイズめのものが多く、こちらも袖口が広いのでまくっても隠れちゃうので気にせず覆ってます。時計使うときは袖まくるのですけど袖口広いから別に問題ない。はい、続いてアウトドアでの着用イメージになります。ウルトラって本来は激しい運動をしても良いですってモデル。スポーツウェアとの相性はまあ間違いないですね。派手なウェアに合わせてバンドも派手にしてみたり、スポーツは目立ってなんぼ。別にやりすぎてもお咎めがないのがスポーツウェアなんじゃないかなと。ウィンドブレーカーにポップなデザインでも良いでしょう。私がよくわからないのがアウトドアジャケットのウルトラの着用位置。袖口もガチガチだから腕時計を出して袖締めるのが正解なのか。ハードシェルが潰れる感じも嫌だから結局袖に隠して使う時だけ無理やり出してます。あとアウトドアジャケットにありがちな手の甲まで袖があるアウターも困る。主にソフトシェル系のジャケット。これ袖長いからほんと腕時計引っかかるんですよね。アップルウォッチでも引っかかってましたけど、ウルトラは角張ってるのでめっちゃ引っかかります。インナーカフがあるジャケットとかも腕時計が引っかかりがちですよね。一旦腕時計を外して身につける必要もあったり、実はアウトドアとは相性が悪いんじゃないか、特になんちゃっての私はそう思っています。近年のアウトドアブームでキャンプで使う人も多いと思うんですよ。焚き火しかせず動かない私は防寒優先、ダウンの方が快適。アウトドア時計で腕時計が邪魔なのは別にウルトラに限った話ではないのですけれども、ごつくなるほどにガツガツぶつけるのよね。特にキャンプの荷物の出し入れとか。だからといってアウトドアで別にごつい時計である必要はないとか言っちゃダメ。野外ではごついが正義であり、キャンプするのもただのファッション。面倒なことを意味のないことをあえてする。本当設営しては撤収するの繰り返しですからね。何が面白いんだとか言わないであげてください。はい、続いて女性の着用イメージになります。男性と同じくよく着用するであろうシャツ。レザーバンドに金属バンドにナイロンバンド。やはり腕自体に華奢な雰囲気があるのでバンドも薄いものの方が良いですね。シャツの袖に腕時計は乗せて見せるというよりも、シャツの袖をまくり上げて着用することが多いかと。基本的に着用位置も高いので、シャツが長いとやぼったくなる。こちらのモデルの女性も基本まくりがちだと申し上げております。女性用のシャツ自体も手首を見せるデザインのものが多く、七分丈や八分丈といったシャツ丈自体が短いものも多いでしょう。肌を露出して手首を見せる。やはりその方が女性らしさも際立つのではないか。そう思っております。はい、続いてカジュアルのニット素材。立体感のあるローゲージニットですね。時代的にあんまりピタピタのニットって着ないと思いますので、どちらかといえばオーバーサイズのニット。緩みのある袖なので時計を隠すのも楽、出すのも楽。カジュアルな雰囲気のゆったりめのニットならカラーバンドとかを合わせても可愛いんじゃないかなと。そしてカットソー定番のスウェット。同じく時代的にピッタピタのスウェットってあんまり着ないと思いますので、ゆったりめのスウェットですね。スウェットやパーカーはオーバーサイズでも袖口はぴったりする。やっぱり袖はまくりがちだそうです。
はい、続いてアウトドア系のファッション。ウィンドブレーカーにカラフルなスポーツループ。こちらはスポーツバンド。女性は派手な色でも可愛いでカバーできるのではないでしょうか。こちらはアウトドアで着るようなベスト。ベストのごつさと相まっていい感じじゃなかろうか。続いてこちらは袖に調整ベルトがあるアウトドアブルゾン。袖を締めて時計を見せても良いし、ベルト緩めのままオーバーサイズ感を出しても良い。袖ガバガバなら腕時計も出し入れしやすくなり、腕時計も可愛く見えるといいですね。こちらはアウターだけでなくインナーとしても使える細身のダウン。タイトなシルエットであり、さすがにここまで細いとウルトラは露出して着用するしかないですね。はい、続いてアウターの着用イメージ。袖口がリブ素材のブルゾン。こちらも全体的にオーバーサイズなんで、基本は隠して使う時だけ見せてといった使い方でしょうか。モコモコ系のブルゾン。完全なるオーバーサイズで着るので隠れがち。モコモコの中からこんにちはしても可愛いんじゃないでしょうか。こちらは柄の入った少しカジュアルめのジャケット。きっとブラウンのジャケットにブラウンのレザーを合わせたんでしょう。ツヤ感のある綺麗めのコート、時計の質感が高いことで、コートもより高級に見える気がしないでもない。まあ基本的にアウターって生地感もしっかりしてるし、腕時計自体も隠れちゃうんで、時計が浮いて見えるってこともないんじゃないかなと思いました。はい、続いて女性フォーマルの着用感ですね。上下セットアップのフォーマルっぽいジャケット。ジャケットの袖口も広く、ジャケットは袖丈が短いものも多いので、使い勝手は悪くなさそうです。女性は男性のようにスーツイコールシャツを着るというわけでもないし、フォーマルイコールスーツというわけでもないので、年中手首も見えがち。ウルトラのサイズが邪魔になるってことも少ないでしょう。ただ、礼服等のフォーマルでは、ちょっと気をつけた方が良いとも思っています。女性が大きな時計をするのに違和感を感じる人がいるということ。特に冠婚葬祭ではウルトラは身につけない方が無難なんじゃないかなと。腕時計は小さい方が女性らしいというイメージもありますし、アクセサリー自体を慎むことが良しとされる場合もある。腕時計を外側につけることでどうしても脇も広げてしまうわけで、女性は内側に小さい時計を身につけるべきという人もいるでしょう。日本の文化的に受け付けない人がいる。女性に奥ゆかしさを求める人もいるということ。揶揄するつもりはありませんが、超高齢化社会ですからね。繰り返しますが、ファッションに文化はつきものであり、TPO に合わせた格好がおしゃれの大前提ですからね。無敵な人が増えている昨今、不要なトラブルは回避したいし、そういった生き方も一つのファッションなんじゃないかなと思うのでした。はい、最後にまとめです。Apple Watch Ultra はでかいのかって話は賛否両論あると思いますが、ファッション的な観点で言うのであれば、それはもう価値観次第ですよね。個人的には、華奢な腕にごつい腕時計って全然嫌いじゃないし、私よりもはるかに細い腕でうまく着こなしている人だっている。両腕に腕時計を身につけちゃう人だっているわけで、何にせよ自信を持って身につけたら良いのではないかなと。ただ、Apple Watch ってファッション的な要素だけでもないので、装着感に関しては妥協しない方がよろしいかなと。四六時中身につけるスマートウォッチ。身につけ続けてもストレスがないかってのが何よりも重要なのです。128,800円もするのに使うのが負担になっちゃったら意味もないですからね。逆にこのサイズを受け止められる強靭な腕を持っているのであれば Apple Watch Ultra という選択肢は本当悪くないと思います。ウルトラは全ての機能が搭載されている上位モデル。チタンにサファイアガラスで傷もつきづらくいつまでも美しい。中でも最高なのがバッテリーが36時間も持つこと。通常モデルなんて18時間しか持たないですからね。充電回数が半分に減ることでものすごく使いやすくなるのです。Apple Watch シリーズってデザインもマンネリ化してきてるし、良くも悪くも普及しすぎってのもある。そんな Apple Watch と差別化できるってことがウルトラを所持する一番のメリットなんじゃないかなとも思いました。というわけで今回はこの辺でおしまい。